ごめんなさい。あら、プリンが美味しい。ほら、マオさんプリンですよ。マオさんプリンなんだと思って。マオさんはジェノベーゼがお好き。マオさん最近ジェノベーゼ食べない。定食注文の方、おぶる300円。え、いいじゃないですか。おばあちゃんじゃない。いいじゃん。そうなんだ。ポッケにヤクスタ入ってると安心しますよ。あ、そうそうそう。わかる。違う、大事ですよ。ポッケにヤクスタ入れてるって。風が強いです。本当に。いや、すごいよ。あっちの方が来た。今日どうしても見なきゃいけないよ。今日はどうしても見なきゃいけない。絶対に。今日そう。わあ。どうしても。やじゃない。ギャーじゃない。無理やり高音出さないでください。普段そんなに声高くないでしょ。しおさんだって電話するとめっちゃ声低い。しおさん電話したことあります？ひな祭り横も席ガチャっていうか、ほぼ神手って言ってたんですけど、めっちゃ下手ですけど、まあいいか。そんなに上手、上手。ありがとうございます。ヒューズイかも、やっぱりヒューズイかも。私あっ、脳みそがツルツルになって、すごいいい気持ちに。おすすめ。連発でこれ聞いてるんですか？そう。ちょっと後で聞いてみますね。聞いてみた。どんな曲なんだろう。宝塚とかだろ。病気ゾーン。歌心入ってる。歌心。そう。だから来た。いい香り。スイートピーはいい香りなんだ。ね、春だな。そう。スマホ相談室。はい。これが入力できなくなったんです。うん、押しながらじゃないよこれ。今まで喋りながらできてたの？うん、そんな喋って使う人がいるんだ。あ、入ってる。できなかったの、ずっとできなくて。まだ40なんだよ。あ、傷ついてる。これが2回目でしょ。もう一回覚えてる。5回目。乾杯しよう。はい、ミルク入れるんですか？入れない。はい、ゴミです。はい、はい、すいません。はい、はい、乾杯。よし、休憩したから私は帰ろうっと。はい、はい。ありがとうございました。バイバイ、また行きます。では、はい、適当に。はい、どうも。大量の麻婆豆腐。かわいい。かわいい。え、これがいい。かわいい。ウィーズ。え、ほな、ギュッていった。あ、すみません、ありがとうございます。何、何、俺の何これ。何なんだろうね。わかんないで飲むけど。どっちがいいかな。ビールのやつ。一つ。はい。一つ。はい。以上です。お願いします。ピアーズ。美味しいけど、うちのお母さんが好きそうな味。あと、うちのお母さんめっちゃ焼きそば好きなんですよね。土曜日は絶対お母さんがご飯作ってたんですよ、昼ご飯。うちのお母さん何好きなんだろうな。
わかんないな。よく作る料理とかね、だって豆をトマトの缶で煮たやつとか異常に作る。ロシア料理。こんな色の豆。なんか赤いやつ。そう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 。このバッグかわいい。メガンダフルーブ。何ですか名前これ。ベーコンモリモリだ。エッグチーズ。耳がさ、ちっちゃすぎてさ、こうやってだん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 さ、こうなってきちゃってさ餃子みたいになっちゃった。そこで知った。ちっちゃいんだ私と思って。ちっちゃいですよ。てかないじゃないですか耳たぶん。これ1000円ぐらいで。へぇー。12回も見たら元取ってるよ。12回も見ないでください。あ、1回じゃあ100円ぐらいじゃないですか。そうですよ。夏はね、仰げるし。やばいって。米土鍋で作ってきた。ねえ、使わないでしょ。はははは、じゃない。それなんですね。やめるときめっちゃ。何パンですか。いちごと紅茶とチョコレート。あ、違った。いちごとホワイトチョコレート。1個にするって言ってなかった。まあ1個、まあ、1個ギュッてしたらギュッてしたら1個だ。そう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 。100円です。外れ。いいよ、食べて。